元気出していこうてっチャンネル。元気出してゆこう。てっちゃんこと荒川哲夫です。川島明です。元気出していこうてっチャンネル。この番組はてっちゃんこと大阪市立大学名誉教授で医学博士の荒川哲夫先生と一緒に病気や健康のことから身近な話題まで幅広くお届けいたします。大阪を元気に、さらには大阪から関西を盛り上げようという番組です。今日も最後までお付き合いください。この番組は小野薬品工業の提供でお送りします。小野薬品は挑み続けている。それがどんなに難しい挑戦だとしても、新しい薬を待つ人々のために願いを込めた新薬を世界のあなたに届けたい。小野薬品。ではてっちゃん先生、今日のテーマを発表してください。はい、今日のテーマはゲップのあれこれを知って大阪を元気に。今回のテーマはゲップ。ちょっとあまり人前でするとね、まあ嫌がられますけれども、でもやっぱり誰でも人間やることですから、そのお話もね詳しく伺いたいと思いますが、その前にねメッセージも頂戴しておりますよ。ご紹介いたします。こちらおはがきで頂戴しています。ラジオネームわたっぺさんは大阪市淀川区の方からです。大好きなてっちゃん先生、あみるさん、12月19日の放送メッセージスペシャルで私のメッセージを読んでくださって、あなたの主治医が名医に変わる本をいただきありがとうございます。思いがけないプレゼントに完全夢中の私は元気をいただきました。実は紹介してくださったメッセージでは、弟が昨年の5月31日に膵臓がんで亡くなったことも、あと姪が白血病で治療中、弟の奥さんがナースだと書いていましたが、実は元気が取り柄だった父が2月28日に急死。はい、これ心不全なんですね。入退院していた母も8月24日、眼性腹膜炎で亡くなり、半年の間に自分の家族3人とも失い、辛いですが番組で元気をいただきました。はい、そうですか、ね、この 9ヶ月すごく頑張ったので、今はカラノス症候群のように喪失感でいっぱいですが、悔いはありませんって書いてらっしゃるんですよ。そうですか。いいな。この番組聞いてもらってね、ちょっとでも元気になってもらえたら嬉しいな。またね、てっちゃん先生のあなたの主治医が名医に変わる本って、いろんな病気も出てくるんですけどね、それをなんか明るく乗り越えていくエピソードがたくさん載ってるんですよね。病気ってなんか怖いもんやけれども、こんな風に受け止めていったら明るく乗り越えられるんじゃないかなってね、思いますよね。またね、これからもこの番組聞いてください。ありがとうございます。こちら堺市のニコニコパンダさんからです。てっちゃん先生、あみるさん、こんにちは。てっちゃん先生に質問です。新型コロナが第5類になるということですが、メリットそしてデメリット教えてください。そうですね、もう5月8日かな、ちょっと遅かったけどね、もっと早くやったらいいのかなと思うけど、新型コロナっていうこと自体がもうおかしい。新型コロナがもうそう新型じゃないってこと？もうコロナ。そっか、だってコロナって昔からあったものなんですよね。その新型コロナって言ってるけど、もう今治療薬も出てるし、ワクチンも出てきてるし、でそのコロナ自身が毒性がどんどん下がってきていて、それで、感染力が強くなってるけども、それがそもそもウイルスが生き残るための適応なんですよね。これは木戸先生がゲストで来られた時もそうなっていくでしょうっていう話でしたよね。5類になる、このメリットということですが、メリットはね、例えば濃厚接触だなんだのって言って10日間外出たらダメみたいなね、そういう縛りが出るじゃないですか。誰に会った、どこで会ったみたいなことがピリピリしてましたからね。そういうのがインフルエンザと同じようになるっていうことなんで、流行してきてる時ね、季節性になってるけども、そういう時は注意して
ちゃんとかからないようにとか、まあ、学校でね人数が増えたら学級閉鎖するとかね、そういうのはやるけれども、登録しなくていいし追跡もね、はい、必要ないということになるので、社会活動が流行ってない時はね普通にできるっていうことになるので、まあ、日常生活もね、はい、まあ、元に取り戻せるっていうふうになってくると思うんですよね。だからもうインフルエンザと同じとそうですそうです考えたらいいんですかね。だからはいなった方にはもう何日間かお仕事休みますけど、濃厚接触の人までは追跡はしないという。あとデメリットっていうとデメリットはね、まあ、その分その医療費がまあ、国の負担でなくなってくる可能性があるっていうですね。しばらくは国庫負担で、はい、その治療とかねワクチンもやるっていうふうには言ってると思うんですけどね、はい、まあ、それは期間が限定されると思うんですよ。だからそういうところで、まあ、医療費負担が増えてくるということはデメリットかなとは思うんだけど、まあ、だからそれで言うとなったら治療費払いますよね。まあ、保険は適用されるっていうことですからね。長期に入院とかなってしまうとちょっと大変なことになりますけど、でもそれまだ高額医療の方で帰ってきますからもう新型コロナではもうない、もう分かってきたからこれはコロナなんだ。そうです。で気をつけるべき時は気をつけないといけないけれどもっていうことです。インフルエンザでもねコロナになってからね、なぜかもう1000分の1に減ったんですよねインフルエンザの患者さんってやっぱりマスクして手洗いするようになったからだと思うんだけども、以前の時のことを考えると、まあ、1万人ぐらいは亡くなってたんですよ毎年。インフルエンザで3000人ぐらいが、まあ、インフルエンザの直接的な原因で亡くなってるんだけども、あと7000人はインフルエンザがかかったことによって持ってた持病が悪化して亡くなってるっていうのがほとんどなんですね。で今コロナもそういう状態になってきてるんですよ。だから今まで通り手洗いとかで、まあ、お店なんかでも消毒液我々も持ち歩いたりっていうのはやっぱり続けていった方がインフルエンザにもコロナにもかかりにくいしですね。これちょっとずつやっぱりね日本戻していかないとっていうことですよね。はい、ということでそうですよねもう言ってるけど気持ちよく、いやもっと気持ちよくね聞きたいですよね。はい、メッセージどうもありがとうございました。そして本題のゲップのお話でございます。まあ先生消化器のね専門家でございます。ゲップ、これ仕組みってあんまり考えたことないですけど、例えばご飯食べたりすると空気も一緒に飲み込んでるんですよ。だからそれが胃に溜まってくるとお腹張ってくるからね。だから生理的な現象として食道と胃のつなぎ目のところの筋肉が緩んでゲップが出るんだからこれは自然なことなので出るもんは出した方がいい。出るもんはもう気にせずに、これ上に行くとゲップで下に行くとおならとかいうこと。そういうことです。同じそういうことそうなんですね。そういうことなんです。マナーの問題とね、健康元気の問題と、これトレードオフになってるわけですよね。だからマナー守ってゲップ我慢してたら苦しくなるでしょ。健康元気のためにはゲップは出そうになったら出した方がいいから出してるとなんか変な顔で見られるとかねそういうトレードオフの関係になってるからそうですよね。だから、まあ、自然に出るゲップはね、例えばその出そうになったらちょっと廊下に出てちょっと失礼ってそうするとか、まあ、ちょっとハンカチで隠してみるとかそれでもやっぱり出した方がいい。このゲップが病気の原因みたいな、病気の人がすごいゲップが頻繁に出るとかいうパターンもあるんですか？ありますあります。そうなんですか。だからそういう人はね、対応が必要になってくると思うんですけどね。まあ2つ理由があってね、病的なゲップっていうのは、一つは必要以上に空気を胃の中に入れてしまうっていう場合ね、鈍気症って言ってね、空気を飲み込んでしまう、まあ、癖というかね、ストレスがかかりすぎると自然に飲み込んでしまう人がいるんですよ、空気を。それで胃の中に空気がいっぱい溜まってくるから、苦しくなるんですね。我々勝手に空気はもう自動的に肺に行くと思ってますけど、ごっくんって胃に入れちゃう人がそう飲み込む動作で胃に入るんですよ。じゃあ、やっぱりゲップをあんまり多い人はストレスも原因かもしれないと。もう一つは空気は多く飲み込まないけども、空気が胃の中にとどまってしまう人ね、
すなわち胃の運動とか、はそういうのが低下するような人、うんこれは僕の後任のね、はい大阪公立大学消化器内科の藤原康弘教授が最近研究発表を国際誌にね、はい出してゲップでですか話題を読んだんですけど、そうそうそうおそう、胸焼けを起こしている人と、はい機能性ディスペプシアというてちょっと難しい名前やけども、その、胃の機能低下によって胃もたれとかね、食事してもすぐお腹いっぱいになる症状とかね、そういう人にゲップが病的に、はい多いっていうそういう研究発表をこの間したんですけど、普通のゲップはもう我慢せずに、はいちょっと皆さんが離れたところに行ってそうで気持ちよく出した方が良い、そうそうあんまりゲップが出るようだったら、うんうん検査が必要、そうですね、違和感があったらとはいいうことですよね、人間の体が求めることがちゃんとね従ってやった方が、そこで我慢するといろいろ弊害が起こってくるので、そうですよね、ストレスためないようにそうですね、ゲップの豆知識ということで、そう、はい、で専門食事早食いするとどうしても空気飲み込むのが多くなると思うので、時間かけてねゆっくりよく噛んで食べるのがいいと思いますけどね。はい、はい、ということでございます、専門家のねてっちゃん先生に豆知識教えていただきました、はいではてっちゃん先生、はい、今日の一言お願いします。はい、今日はねちょっとね川柳と謎かけとわかりました両方しようか豪華ですねな。うんではお願いします、はい、じゃあまず川柳は川ね柳からゲップの原因でね機能性ディスペプシアとかそういうのがあるっていう、それで機能性と、機能性と、言われた胸焼けはい、機能性、あー、うまい、はい、高度な川そうです柳が出ました。そうもう、はいもう一つちょっと謎かけも一緒にします。わかりました。わかりました。お願いします。謎かけはね、はい、新車の支払い、新車の支払いとかけて、とかけて、はい、胸の使えと解く。あ、ちょっとわかった。分かったよ、分かったでしょ。胸の使えと解く。はい、はい、その心はどちらもはい、ゲップで楽になる。なるでしょう。わかりやすかったです。わかりやすかったはい、はいすっきりいたしました。ありがとうございました。小野薬品は挑み続けている。それがどんなに難しい挑戦だとしても、新しい薬を待つ人々のために願いを込めた新薬を世界のあなたに届けたい。小野薬品。元気出していこうてっちゃんねる。番組では健康についてのお悩み相談、てっちゃん先生に聞きたいことなど皆さんからのお便りを募集しています。メッセージをご紹介させていただいた方にはてっちゃん先生のあなたの主治医が名医に変わる本を差し上げます。メールの宛先はアルファベットで TE 数字の2でtets@obc1314.co.jp、ファックスは06-6577-0301、おはがきは郵便番号 552-8501、ラジオ大阪元気出していこうてっちゃんねる、こちらまでお願いいたします。そしてこの番組元気出していこうてっちゃんねる YouTube チャンネルもございます。ここからも聞くことができます。よかったら YouTube から聞いていただいて、面白かったな、参考になったなと思いましたらいいねボタン押してください。さらにはチャンネル登録もよろしくお願いいたします。元気出していこうてっちゃんねる、ここまでのお相手はてっちゃんこと荒川哲夫と川島あみるでした。それではまた来週。この番組は小野薬品工業の提供でお送りしました。お聞きいただきましてありがとうございました。チャンネル登録お願いしお願いしま。ますす。